はい、皆さんこんにちは、月です。今日もご視聴くださいまして本当にありがとうございます。はい、排水溝に減ってきました。手ぶらです。もう今日やらんかねって思うぐらい雨が降ってまして、いや降ってなかったんですよ。よし、作業しようと思って電のこ抱えて、ちょっと新しい刃もですね、ちょっとあったのでそれも抱えていこうとしたらですね、雨がパラつき始めまして、さすがに雨の中は使えないなと思って手ぶらでやってきました。なんか今までずっとあの、ね、人力でやってて電動の工具使いたくないと思ったけど、もうあれ使い出したらあれがないとやる気が出る人間の慣れって怖いですね。いやもうあれがかなりちょっと強敵すぎて、なかなかちょっとあの私の手だけじゃ手に負えないという状況になって心が折れそうです。まあでも楽しく地道にやっていきたいと思います。まだね本降りじゃない、もうちょっとパラついてるかなみたいな、霧雨みたいな感じなので、風邪ひかないように作業できる範囲でやっていきます。ということで今日も一日頑張っていきます。はい、これから 3-4メートル離れたとこから見てもこの存在感がすごいわ。めちゃくちゃでかい。いやーこれはどうしたもんじゃろかい。まだ下をグリッとね掘り起こしていきたいんだけど、なかなかうまくいかないんだよな。土がね、あでこの位置がすごい高いというか、こっちの掘る方が低いところにあるので、うまく掘り起こせないというかですね、それがちょっときついですね。姿勢のきつさっていうのを一番ですね。まあ、地道にちょっとずつやっていきますか。
取れた。あった。ずっとあっちの方に引っかかってたやつ、あれ。あー疲れた。太いわ、ほんと太い、全部太い。はい、仕掛けがですね、今こことこっちと出てます。橋は切れてるんですけど、ただこちらの方がつながってます。で、つる橋で叩きたいんですけど、こっちから叩くとですね、振り下ろせる範囲が、まあ言ったら これがあるからこうなるわけですよ。こっから分かるかな、こっから下ろした時にこう、これを避けて落とした時にこっち手前の方に、土の方に落ちちゃうんですよね。本当はここです、叩きたいのは。これ付け根でも、付け根叩きたいけど、叩こうとするとこっちから邪魔無理になりますよね、角度的に。でこっちからしようと思うんですけど、わかるかな、姿勢がね、こんなです。これすればこの際にザクッと入るんだけども、姿勢が見えないから、こうしてこう叩くとき相当低い位置で叩かないといけないから、めちゃくちゃきついの。でこっちの排水溝の際もあるから、なんかもし外した時にカーンって当たって破片が飛んだら怖えなと。向き的にこっちなんですよね、この排水溝側に振り下ろさないといけないから、もういろんな要素がね絡んで、なかなか最悪の作業状況です。早く電ノコ復活させなきゃ。きちい、これ。でも仕掛けが太い太い。しょうがないので手の子でございます。苦手なやつ頑張ろう。
よいしょ。すげえきちい。結構深いよ。ここでね、挟んじゃうんですよ。ほら、縁でこうゴンってゴンってしちゃうの。これも超痛いの。よいしょ。下にえぐり出すように掘ってみました。だいぶもう地下茎が当たらなくなってきた。あとはヒゲ根とここの隙間に伸びてる地下茎だけかな。こっちもねまだちょっと当たるんですよ、コツンって。だけどこの周りはもうちゃんと下までこうえぐるようにですね、まあ、ちょっと土が残ってますけど、ここも結構深く削りました。ここもね、わかるかな、陰影が出てるというか、ちょっと影になってますよね、根っこの下。の下まで掘れました。次回はここですね。ここをちょっと掘って引き剥がしてっていうのをして、こうグラグラさせていければ、抜けるんじゃないかな。どうかな。疲れた。吐いた。いいか、終わろう。はい、中華で。今日取り出したのはこんだけ。これがね、最初の方で結構1回目2回目の時にこっちが来てたんじゃないかな、邪魔になって。それが際をのに伸びて反対側ののり面まで伸びてたやつ、これ1本と、あとあの切り株の根元のところにですね伸びてたの2本手の子で切ったかな。
上手に切れたわ。疲れた。はい。ちゅうことで、もう一個一個の作業が、なんかいつもと違う。わざわざきつい体勢してしないといけないみたいなね。下に足を下ろして、こう、つるはしもすれば割と楽なんですけど、そうするとですね、やっぱ作業エリアが狭いので、足に、こう先が向いてるのですげー怖いんですよね。どうしても高い位置に足を置いて、で深くこう曲がってつるはし振るので、あー疲れた。まあでもなんかちょっと兆しが見えてきた気がする。いけんじゃねって思ってきた。今日始める前まではですね、あれいつまでかかるんだろうって思ってたけど、まあ次の次ぐらいにはいけるんじゃないかな。どうだろう。次にレシプロが復活してれば、あと2回で確実に抜けると。まあ、こういうこと言うとね、すぐね、私はフラグ立てるので。予想したことの反対側がね、盛大に起きるということはよくありますので、黙っちょこう。まだまだかかるかもしれん。ちゅうこって。今日の作業はここまでにしたいと思います。今日も最後までありがとうございました。ちゅうこってまた明日の動画でお会いしましょう。バイバイ。